「いろんな痛みを覚えてきたけどそれでもまだ痛いんだ」「ゆ,ゆ,ゆうくれの涙」 そうなんか私の中の君を溶かしてしまえ。<laughs> ごめん。 起こしちゃったうんなんか寝つけなくて体調は大丈夫でもしばらくずっと寝てたからさ声も <laughs> ほらうまく出せないし眠気もなくなっちゃってだから歌って声出ししてた 確かに。眠れなくなったのは、回復した証拠かもね。<laughs> 回復したら、やりたいことたくさんあるからさ。何日も何日もゴロゴロしてる場合じゃないなって。<laughs> ってかごめん。いいよ、寝てて。もう歌わないから。 昨日も一昨日もいっぱい心配させちゃったし元気にさせてくれるために頑張ってくれてたんでしょうん <laughs> いっぱい考えてくれてありがとね歌ってていいの <laughs> じゃあお言葉に甘えて。 もううちょっと静かに歌うね「淡い月に見とれてしまうから」「暗い足元も見えずに」「転んだことに気が付けない」 口がにむしたいことが見つけられないから急いだふりうつむくまま転んだあとに笑われてるのも 気づかないふりをするのだ形のない歌で朝を書いたまま浅い浅い夏の向こうに冷たくない君の手のひらが見えた 淡い空明けのホタルうん。二番の歌詞忘れちゃった。<laughs> 僕、メロディーも歌詞も覚えるのすっごい下手でさ。昔歌ってた時も、よくステージ上で歌詞吹っ飛ばしてた。<laughs> 歌詞飛ぶ時って、 一瞬頭真っ白になるわけ。ここはどこ私は誰みたいな。<laughs> でもなんか、不思議と怖くなくて。固まったりもしなくて。そういう時に改めて、ああ、好きだな、歌<だ>。ってなる。まあもちろん、 ステージから降りた瞬間に、うわーって <laughs>、なるんだけど。<laughs> 眠いんでしょ一生懸命相づち打ってくれてる。かわいいね。僕が一人で喋ってるだけだから、寝ていいんだよ。<laughs> 寝ながらでも、 聞いてくれてるって思ったら僕もなんか寂しくないしうん <laughs> ありがとう子守唄とか歌ってあげれたらいいんだけどうんあこれとかどうだろうんうん 輝く星に心の夢を祈ればいつか キラキラ星は不思議な力あなたの夢を見たすでしょう 誰も一人悲しい夜を過ごしている」oh. してくれるでしょうこういう曲って心地よくなる音の運びがわざと使われてるのかなーって思うくらい眠くなるよね。<laughs> こうやってると子供を寝かしつけてるみたい見て月色き綺麗だね月か こんなに月が青い夜は不思議なことの起きるよどこか深い森の中でさまよぶ私知ってる タキシード姿の先が来てワインワイカカットテーブルへ真っ赤なキノコの傘の下で踊りが始まるあなたはどこにいるの 時間の国の迷子帰り道がわからないの待って待っているのに眠れぬこの魂はあなたを探し森の中 ちゃんとラマルのお持ち様がいざまついて悪ルツに誘う。うん、こういうのもありだな。こじんまりしたバーのステージでさ、ピアノ一本で歌い上げるのとか、すげえかっこいい。 昔歌を教えてくれてた先生のディナーショーを見に行ったことがあるんだけど、本当にかっこよくてさ。<laughs> 食べながらとか無理だった。<laughs> 見入っちゃって。そういう風になれたらいいなって思って。 首出てきた。<laughs> そろそろ寝てみるかな <laughs> 付き合ってくれてありがとううんおやすみ